ビザを切り替えることによってタイに長く滞在ができる。ビザを切り替えるためにどのような手続きが必要になるのか、24時間以内に届け出を行うことが義務付けられています。こんにちは。人生に楽しい旅を、住明です。今日はタイに入国した後、その後にビザを更新する、そういった時に役立つ情報をお伝えさせていただきます。先日こういった動画を配信させていただきました。動画の中ではタイに観光ビザとか、あとはノービザで入国して、そして入国した後にビザを切り替えることによってタイに長く滞在ができる、そういったことの詳細についてお話をさせていただいているんですが、今回お伝えしますのはそのビザを切り替えるためにどのような手続きが必要になるのか。今回はリタイアメントビザを例に視聴者の方から貴重な情報をいただきましたので、そちらお伝えさせていただきます。今回お伝えするポイントは2つあります。まず1つ目はタイに入国した後にビザを切り替える、その手続きについての情報。そしてもう1つはタイの現在のコロナの状況。この2点についてお話をさせていただきます。今回の動画もタイに入国する際、またタイに滞在する際に有益な情報だと思いますので、もしタイでビザの切り替えなどをするときに失敗を避けるためにもぜひ最後までご覧ください。このチャンネルでは海外のこととか旅のこととか、また出入国情報とか最新情報をいろいろとお届けしています。どんどん変化していく海外渡航事情、これからも最新情報を追っていきますので、ぜひチャンネル登録してみてください。あとこちらにありますが、人生が変わる780日旅日記ということで、私がほとんど陸路で地球を一周した旅日記を出しています。こちら Kindle で読むことができますので、リンクを概要欄に貼り付けておきますので、もしご興味がありましたら読んでみていただければと思います。それではまずはじめにビザの切り替えに関してはどのような手続きが必要になるのか、そちらについてお話をさせていただきます。こちらに関しましてはコカマロさんから貴重な情報をいただきました。どうもありがとうございます。3年前にタイの入国管理局で通称リタイアメントビザを取得しましたということです。東京にあるタイ大使館とか大阪にあるタイ領事館で取得するよりも必要書類が少ないので、条件さえ満たせばタイで取得する方が簡単ですということです。その主な条件としてはリタイアメントビザに関してなんですが、50歳以上であって、そして80万バーツの銀行預金があること、あとは TM30 の書類の入手が主な条件ということです。また昔は入国管理局での賄賂の話もあったらしいんですが、現在は入国管理局の中に賄賂禁止の張り紙があるということです。それは裏を返すと、昔は賄賂があったことの証明でもあります。昔は裏技として80万バーツを持っていなくても代行会社が通帳に入金して記帳だけして80万バーツあるように見せかけていたこともありましたが、今では通帳に記入されたデータ、それを通年のデータをチェックするようになったので、そのような裏技はできなくなりましたということです。で、この TM30 という書類なんですが、こちらのホームページに載っているんですが、2019年の5月頃よりビザの更新時に TM30 の通知受取書、こちらのコピーが必要になってきていますということです。この TM30 の入手に関してなんですが、少し難しそうなところがありますので、どのように入手をしたのかコカマロさんに聞いてみました。そうするとこのような回答をいただきました。TM30 に関しましては、引っ越し後、要するにそこに住んだ後24時間以内に入国管理局に届け出る書類ですが、本来はその住んでるところのオーナーさんが届けてくれるものらしいんですね。ただコカマロさんが住まれていたコンドミニアムのオーナーは横着で TM30 の届け出をしているのかと聞いてみたところ、案の定していなくて、コカマロさんに委任状とオーナーの ID カード、また不動産証明書などのコピーを LINE で送ってきたということです。ほとんどの人がこの TM30 に関して引っ越しをしてから24時間以内に届け出をしなければならない、そういったことを知らない人が多いので、コカマロさんも24時間以上経過している状態だったので、届け出をしに行ったら800バーツの罰金を支払う必要があったということです。入国管理局の職員にこの800バーツの罰金に関しては誰が払うのか、そちらを聞いてみたところ、オーナーでも入居者でもどちらでもいいという、そういった回答だったということです。ですのでビザの切り替えを考えていらっしゃる方は、タイに住むとき入居前にそこのオーナーに TM30 の届け出をしてくれるかを確認して、届け出をしてくれるオーナーと契約した方がいいということです。ですのでタイ国内でビザの切り替えや更新を考えていらっしゃる方は、
TM30 の届け出をしたという証明書は忘れずにもらっておかないとビザの更新ができなくなるのでご注意ください。それでは TM30 とはどういうものなのか詳細を見ていきたいと思います。先ほどのホームページに戻りたいと思います。この TM30 というのはオーナーが私は外国人に住居を賃貸していますという旨の届け出のことだということなんですね。この TM30 は1979年に入国法第38条として定められていた法律です。ただ実際には取り締まられることはなくて忘れられたルールになっていました。ただ2016年にプラユット軍事独裁政権が TM30 の取り締まりを強化しました。その流れを受けてチェンマイやパタヤでは TM30 の取り締まりが強化されていまして、バンコクでも2019年の5月頃から TM30 の厳格な取り締まりが始まっている状態です。基本的にはこの TM30 に関しましては外国人に物件を賃貸している賃貸者、オーナーの方が届け出を行う必要があるものです。ただ必要書類が揃っている場合はオーナーの代理人でも届け出を行うことが可能です。ですのでオーナーではなく借りている人でも代理人として書類を持って手続きを行うことが可能になっています。で、こちらを気をつけていただきたいんですが、公式にはオーナーが賃貸を開始してから24時間以内に届け出を行うことが義務付けられています。ですのでビザの切り替えとか更新を考えていらっしゃる方でずっとそこに住む予定の方は、例えばタイに入国したらまずは初めにオーナーにこの TM30 の手続きを行ってもらうか、もしくはオーナーがしてくれないのであれば書類を受け取って自分で TM30 の手続きをするか、そちらをする必要があるようです。この TM30 の届け出に関しましては基本的には必要書類をイミグレーションオフィスに提出するというような方法になります。この方法ですとその日のうちに通知受取書を受託することが可能になります。また気をつけていただきたいのが、オーナーが手続きを渋る場合もあります。これが厄介なんですが、特に個人契約で脱税しているコンドミニアムのオーナーはこの手続きがきっかけで賃貸していることが税務局に分かってしまい、納税義務が発生するリスクを心配して届け出を嫌がることもあります。ですので今後 TM30 が必要になるかなと思われる方は、宿泊をする前に TM30 それに関して大丈夫かどうか、それをオーナーに確認しておく必要があると思います。また気をつけていただきたいのが24時間以内に手続きをする必要があるということです。これに関しましては一人一人に課せられるものになりますので、もし家族4人で行った場合なんですが、1人当たりの罰金は800バーツになります。800バーツ ×4 で3600バーツの罰金が必要になりますので、こちら24時間以内ということになりますので、そちらはお気をつけいただければと思います。また以前までは借りている人がタイから出た後にまたタイに入国するとなると24時間以内にもう一度届け出を出す必要があったらしいんですね。さすがにこれは不評で、この届け出は今は不要になっているということです。それでは続きましてタイの現在のコロナの状況についてお話しさせていただきます。こちらは2月の7日バンコクポストからの記事になります。タイは2月の7日に237件のコロナの新規感染者を発見したと発表しました。そのうち112件が強制的な検査により発見されており、113件が病院などで発見されているということです。またこれらの見つかっている症例のうちほとんどはサムットサコンで発生しているということで、現在のコロナの新規感染者に関してはサムットサコンに集中をしてきているような状態でございます。サムットサコンに集中してきていると言いましても、以前から比べますと相当少なくなってきているなというようなところがありますよね。以前ですと全体で800人ぐらい発見されていて、サムットサコンでは700人ぐらい発見されていた状態ですが、現在のところはもう200人ぐらいというような状況になってますので、だんだんサムットサコンの中でも少なくなってきているんじゃないかなと思われます。ちなみにタイ政府としましては現在サムットサコンで毎日1万人ずつ強制検査をしている状態なんですね。そしてこの強制検査に関しましては2月の末まで続けるという、そういうような計画だということです。タイの外務省の副スポークスマンは、タイの状況は改善してきており、ここ1週間でコロナの新規感染者が発見されていないような州も増えてきているということです。いかがでしたでしょうか。今日はタイでビザを更新したりとかビザを切り替える、そういった時に必要な手続きについての情報をお伝えさせていただきました。ビザの種類とかまた状況によっても少しずつ違いはあると思うんですが、
タイに長期滞在することが可能になる可能性もありますので、こちらぜひ参考にしていただければと思います。また、タイのコロナの状況もお伝えさせていただきましたが、以前に比べるとどんどん新規感染者数が減ってきておりますので、今後に対しても明るいニュースだと思います。日本もまだまだ新規感染者が毎日のように発見されている状態ですが、皆様も健康にお気をつけて、そして免疫を保って良い日々をお過ごしください。いつもいいねやコメントをいただいてありがとうございます。これからも YouTube 頑張って投稿していきますので、ぜひチャンネル登録よろしくお願いします。動画ご視聴ありがとうございました。